はい、では皆様、14時になりましたので、ただいまから第2回アフリカ政策パネルを開会させていただきます。グローバルフォーラムの高畑と申します。まずは本日ご参加いただいております、すべての方々に厚く御礼申し上げたいと思います。当フォーラムは昨年の9月にアフリカについての最新かつ正確な情報を収集、分析し、その成果を発信する場として、日本版アフリカセンターというべきアフリカ政策パネルというものを始動させていただきました。で、前回第1回目とどまるパネルでは、主にアフリカにおけるコロナウイルスの実情と、アフリカにとって重要な国の一つである中国との関係について議論いたしました。で、第1回目となるパネルの詳しい議論の中身につきましては、グローバルフォーラムのウェブサイト上にこのパネルの特設ページがございますので、ご覧いただければと存じます。さて、今次パネルでは、中国のほかにアフリカにとってもう一つ重要な国の一つであります、ロシアにスポットを当てて、アフリカ問題を皆さんで考えていきたいと思っております。本日スペシャルゲストが2名お迎えいたしております。1人目は慶應義塾大学教授の廣瀬陽子先生になります。廣瀬先生は当フォーラム、お願いします。当フォーラムの姉妹団体であります日本国際フォーラムの上席研究員も兼務されております。で、当方主催の研究会メンバーとして日頃からご尽力いただいております。ありがとうございます。本日はロシアのアフリカ戦略と題してご報告いただけることになっております。もう一方、私どもと日頃から交流がございます、モスクワ国際関係大学のドミトリ・ストレニットフ先生でございます。こよろしく。こんにんにちちは。よろしくは。お願いします。ストレニットフ先生は、ロシア随一の日本通でございまして、外交専門家養成のための高等教育機関でありますロシア外務省付属のモスクワ国際関係大学で、教鞭をとっておられます。本日先生からロシア内部からアフリカが、どう見えているのか、で、また今後のアフリカとの関係の在り方などについて、ロシアの生の声を聞ける極めて貴重な機会となっております。よろしくお願いいたします。で、その後、本パネルメンバーより、では実際、アフリカからロシアはどう移っているのか、あるいは今後の日本の役割などについてコメントないし、問題提起をいただければ幸いでございます。もちろん、このパネルの後半にはですね、参加者皆様による自由討論の時間も設けてございますので、積極的なご発言をいただければ幸いです。また本日の議論の模様は、後日、当方のウェブサイト上に動画の模様を掲載させていただく予定でございますので、その点、あらかじめご了承いただければ幸いでございます。さて、それではここから本班の主査でございます、東京大学教授、遠藤貢先生にですね、マイクをお渡ししまして、議長、議事進行をお願いできればと存じます。遠藤先生、よろしくお願いいたします。はい、ありがとうございます。高畑さん、ありがとうございました。それでは、本日の、会合を始めたいと思います。で、今回ロシアに焦点を当てるということで、前回の、この本パネルから約半年ほど時間が経ってしまいましたけれども、いろいろとその間にもですね、アフリカを取り巻く国際環境というのは、少しずつ変化をしているという状況が見受けられます。で、また、私も、アフリカの角地域などを見ておりますと、中国もそうなんですけど、やはりロシアの動きが非常に活発にも見えるところがあって、そのあたりの体系的な、情報や分析をいただけるという機会を設けられたことは非常にありがたいというふうに思っております。で、この間、廣瀬先生には、2月に刊行されたハイブリッド戦争の中でもアフリカに 触れておられるということでですね、非常に私も興味深く拝読させていただいたということもあって、ロシアからアフリカ、どういうふうに見えて、どういうふうな今対応を図られておられるのかということについて、包括的にご議論いただく機会を設けられればということと、あとは高橋さんとご相談させていただいて、ストレリツ先生からですね、ロシアから見た、非常に、
生々しいというか興味深いお話をいただけるのではないかということで、まあ、日本でもあまりそれほど関心を引かれていないかもしれませんけれども、もちろん冷戦期にはソ連と、まあ、アメリカの間の冷戦の構図の中でさまざまな関与があるということは、まあ、かなり歴史的な形で我々も知っている部分もあるんですけれども、まあ、ソ連邦崩壊以降のロシアの動きというのはおそらく割と最近になって活発化しているというようなところもあるようにも見受けられます。まあ、そうした認識が正しいのかどうかも今日お話しいただく中で、幾分調整、あるいは修正、していただくことになる可能性があると思うので、そういったことも含めて非常に興味深い部下機会だというふうに考えております。それで進め方ですけれども、最初にゲストでお招きしているストレリセツフ先生と広瀬先生から約20分ほどを使っていただいて、ご報告をいただきたいというふうに考えております。広瀬先生からはすでにスライド資料などいただいております。でその後で、パネルの構成員であります、まあ、先生方からですね、3分から5分ぐらいの時間を使っていただいて、ご報告に対する質問やコメントを適宜いただければというふうに思いますので、どうぞよろしくお願いいたします。佐川先生は今日は途中まで、それともコメントの時間ありそうですか。ちょうどだから僕2時3時前から帰る。そうですか、わかりました。微妙なところになるかと思いますけど、わかりました。もし時間が合えば、佐川先生から発言いただく機会があればそこから始めたいと思います。はい、それでは初めにストレリツフ先生からお話しいただければと思いますので、どうぞよろしくお願い申し上げます。はい、ありがとうございます。それでは私もちょっとパワーポイントを使いたいと思いますけれども、その画面共有はできないでしょうか。ちょっともしできればよろしくお願いします。はい、それでは、私の、ちょっと本日のプレゼンテーションはロシアのアフリカ政策ですけれど、私はちょっと専門上、ちょっと少しアフリカ政策を外れているんですから、場合によって詳細なことは、まあ、コメントできないかもしれないけれども、本日は、幅の広い後半にの、ロシアからの、アフリカ政策の姿勢を、与えたいと思います。それでまた何かご不明なことがありましたら、後で質疑応答の形で、ちょっと、進めたいと思います。じゃあちょっと次のスライド、ちょっと待ってください。次のスライド、はい。それではまずはロシアはなぜアフリカに関心あるかと申しますと、まあ一つは、まあ優先順位から言えばもちろんアフリカの豊富なリソースです。それはまあ現時点ではアフリカはロシアのまあロシアだけでなく海技術に不可欠なさまざまなまあ資源、特に例えばウランとかマンガンとかボクシサイトとか、それとも気取る金属および白金、コルタンなど、携帯電話、および、爆撃機、それともさまざまな、廃技術の、生産に不可欠な、資源を保有しているから、それで、もちろんそのアフリカの魅力としてはその、生産コストもロシアより低い、つまりロシアがその資源を持っても、アフリカからこれを輸入したら、より、生産コストの、削減になるという、魅力もありますし、
また、まあ、ロシアにロシアがかけている多くの資源もありますので、それでやはり、まあ、ロシアはその資源に関心があります。またソ連時代にロシアが積極的に参加した、さまざまな開発プロジェクトは、今はロシアはそのアクセスを失っているから、現在そのアクセスの取り戻しが一つのアジェンダ項目として挙げられます。じゃあ次のスライドお願いします。あ、はい。それでは、もう一つの特徴はアフリカの経済成長です。それはやはり、多くのいくつかアフリカではいくつかの、経済成長、成長源があります。成長国があります。特にロシアが注目しているのは、まあ、一つはエジプト、まあ、エジプトは、例えばハイ技術でさえ携帯電話で欧州市場に参加したという、参入したという、まあ、例も一つありますけれども、非常に活発な成長を見せています。またエチオピアはやはり、まあ、シルクロード、中国のシルクロード経済ベルトに不可欠な役割を果たしているし、また人口成長および経済成長も非常に、まあ、画期的です。またナイジェリア、それはやはり、石油ガス資源だけでなく他の分野でも非常に大きい成長を見せている、ま、並びに南アフリカ、まあ、それは、まあ、この、まあ、4つのいわゆる経済成長、源でもある、まあ、国が挙げられますけれども、ロシアは特にその国に、専門家同士での、関心が集まっています。それでまた、アフリカの人口ポテンシャル、それはやはり、まあ、一つは人口の比重、世界の人口比重では、アフリカのや、まあ、地位が高まっているだけでなく、いわゆる中階級、いわゆる中産階級の、まあ、今は2、3億人ぐらいですけれども、やはり将来的には、まあ、だんだんその階級による、まあ、需要が高まって、ロシアにとってやはりビジネスチャンスになるというところ、特に輸出などの面では、それはやはり注目されるんです。また、まあ、もう一つのロシア政策の特徴は、やはりソ連時代、冷戦時代に比べると、ロシアはかなりその、まあ、地位を紛失したんです。ソ連時代にはロシアはアフリカでは300以上の工業、企業を建設し、また多くの大学などの施設、教育施設を、建設して、まあ、その強い地位を占めたんですけれども、その国によって、でもそれはほとんど失われています。また、1990年には、まあ、ロシアは、アフリカに対しての積極的な、および、まあ、積極的だけでなく、まあ、一つのまとまった、まあ、政策を、取っていなくて、また、まあ、通商代表部でさえ全部閉鎖して、そして、全ての直行便も、ほとんどの全ての直行便がキャンセルされて、またロシアが持ったさまざまな科学教育センターも閉鎖されまして、それはやはり、もちろんロシアの経済地位にも影響を及ぼして、貿易売上額もソ連時代に比べると6倍も減少したんです。また、その結果としてアフリカ諸国による関心はロシアから他の WTO 国、特に西洋諸国に、まあ、移ったんですね。また、2000代に入ると中国がアフリカに、まあ、関心を寄せて、アフリカ、ロシアのいわゆる経済プレゼンスに代わって中国およびインド、またはブラジルとトルコがですね、そのプレゼンスが高まったんです。それでロシアの
まあ、ロシアが比較的にそのプレゼンスがダウンしたんです。それで今現在の貿易、ロシアの貿易を見るとアフリカ諸国に比べると、まあ、特に高価の競争相手国に比べるとロシアの地位が比較的に低いです。一つはその絶対的な数字から見るとロシアの例えばアフリカ諸国との貿易額は約200億ドルですけれども、また、蓄積投資も170億ドルです。これに対して例えば中国の貿易額は約2000億ドル。蓄積直接投資は約1000億ドル。また、アメリカおよび EU に比べるとロシアがいかに、その、まあ、貿易額などの、まあ、数字が低いのかご覧になれます。それでやはり2000年以上、2000年以来ですね、2000年代以来、やはりだんだんロシアのアフリカに対する関心が高まりつつあって、それはまあ、ロシアのさまざまな外交政策プログラム及びなどの外交文書にも反映されています。例えば2000年には初めてロシアの外交、政策プログラムにはアフリカの、プレゼンス、アフリカの重要性、ロシア国益に対するロシア、アフリカ政策の重要性が指示されまして、また、いくつかのハイレベルの訪問が注目されます。例えば、2006年にはプーチン大統領は、ロシアのビジネスマンを伴って南アフリカ、およびモロッコへ初めて旅行したんですね。ソ連、崩壊、初めて。また、2013年にはプーチンはあの南アフリカのブリックスサミットで発言したんですけれども、アフリカにおけるロシアの友人とパートナーに言及して初めてこういうやはりパートナーシップの重要性を支持したんです。また18年にはヨハネスブルグで開催されたブリックスサミットではやはり初めてアフリカ諸国から招待された参加代表団とロシアとの特別会合が開催されました。それで、もう一つの、まあ、ロシアアフリカ特徴は、その、まあ、ソ連、時代の地位を復元するために、まあ、一つはの措置として債務の取り消しをしました。まあ、約、まあ、このスライドをご覧になりますけれども、約、これはちょっと間違いです、数字は。20億ではなくて200億ドル。ごめんなさい、それは間違っていますけれども、全部で、まあ、ソ連時代で蓄積された、債務の200億ドルの額の取り消しをしました。それはプーチンは、19年のロシア・アフリカサミットで発表された数字です。また、その、まあ、そのロシア・アフリカサミットの、システムも、指導されまして、それは初めて19年の10月にロシアのソチ町で、ソチ市で、開催されたんですけれども、そのサミットでは、まあ一つの特徴は、全てのロシア、アフリカ諸国からのリーダー、首脳が招待されて140人以上の指導者が参加したんです。もう一つの特徴はやはり、それは、まあ、経済、プロジェクトが、重視されまして、まあ、優先的にそれで約50件の、125億ドルにも及ぶ、プロジェクトの合意が署名されまして、また2020年にはロシア・アフリカ・パートナーシップ・フォーラムの事務局が
ロシア外務省に再開されまして、22年には第二次のロシアアフリカサミットが開催されるんです。それをどっかアフリカでやるというまあことが伝えられています。またロシアのアフリカ貿易を見ますと、その構造を見ますと、まあやはりロシアの全体的な貿易ではロシアアフリカのシェアは現在の 1% 未満です。だから非常に少ないです。それで、もう一つの特徴はロシアの貿易パートナーでは3つのアフリカ諸国が、特に、まあ、注目されるんです。それはやはりエジプトと南アフリカとアルジェリアという3つの、まあ、主要なパートナーがあって、例えばエジプトだけですと、ロシアの貿易の 40% にも及ぶような非常に重要なパートナーです。また他の、やはり重要なパートナーでは、例えばモロッコとかチュニシアとかナイジェリアとかスーダンとか 7カ国ですけれども、それはやはり南アフリカ、アルジェリア、エジプトとともにこの7カ国はロシアのアフリカとの貿易額の 90% ぐらいのシェアを占めています。だから他のロシアのパートナーでは、まあ、またいくつかの国もありますけど、例えばケニアとかエチオピアとかガーナとか、でもその貿易額は割と少ないです。控えめです、だから、やはりこうした、パートナー同士の不均衡が目立っております。またもう一つのロシア、貿易、構造の特徴はロシアの、貿易、項目では、特に、まあ、一つは、ここにも書いているようにロシアアフリカ輸出は輸入より多いです。だから それはやはりロシアにとって、アフリカとの貿易は黒字です。もう一つはそのロシアの輸出項目では武器類が目立っております。それはロシアは現在アフリカ20カ国には200億ドル、ごめんなさい、これも間違ってます、私も間違え、200億ドル、ここはちょっとまた違うんですけど、200億ドルもの武器輸出をしています。それはやはり、他の、世界の武器輸出国に比べるとロシアが、記録しています。だから、やはり第一です。例えばアフリカ諸国への、例えば北アフリカ諸国への武器供給はロシア約半分占めていますけれども、これに比べるとアメリカはたったの 15% です。他の国もより少ないです。また、ロシアの武器輸出が急増しています。例えば12年から、17年にかけるにかけて15年にわたってロシア武器、貿易額、輸出額は2倍にも倍増したんですね。その主要なロシア、武器輸出、先にはですね、まあ、一つはアルジェリア、主要な、それは非常に重要な主要なバイヤーで、ロシア武器輸出相手国では世界の。アルジェリアは3番目です。3つ目です。それはやはりインドと、中国とインドに、3つ目ですけれども、他にもですね、やはりエジプトとかアンゴラとかナイジェリアもありますけれども、それで武器の、項目を見ますと、どの項目かというと非常に多様的なですね、多様的なものです。例えば、空軍とか防空とか装甲車とか小型武器とか対戦車ミサイルシステムとか。それはなぜロシアに
関心がある というと武器、武器提供国としての関心がアフリカからの関心があると申しますと、まあ、一つはロシア武器が比較的に安いです。もう一つは、今アフリカ諸国は、自国軍の近代化、いわゆるアップグレード、政策を取って、例えばテロとか過激化とかさまざまな組織犯罪の危険に直面して、今大幅な、近代化政策を取っているんですけど、ロシア、ロシア武器がその上では非常に魅力があります。また武器以外の、ロシア輸出項目ではどのものが目立っているかと申しますと、農産物とか、農業機械とか、また、技術、農業技術、それとも化学肥料とか医薬品とか、またデジタルなどの、宇宙技術、最近ではいわゆるワクチン外交、特にパンデミーの中でのロシア製のワクチン、スプートニクも、積極的に輸出しています。それで、例えばソチサミットではエジプトはロシアから1300台もの、鉄道車を輸出する、契約に、締結されたんです。またロシア製の車、ロシア車、特に大型トラックも非常にアフリカにとって、人気な、非常に、いい、見通しもあります。その輸出にはまた、ロシア投資、アフリカ投資を見ますと、ロシアは、ロシアコーダーの及び民間企業が主要な投資主体ですけれども、どの分野に、投資しているかというと、このスライドにご覧になりますけれども、主にアフリカの資源、例えばダイヤモンドとか、および石油ガス、およびバナージウム、または、金鉱産とか、マンガン鉱産とか、などの、資源、また、他にもですね、インフラ整備プロジェクトにもロシア、投資しています。それは主要な、ロシア投資相手国はナイジェリア、ケニア、エチオピア、ガーナ、アンゴーラ、コートジボワールなどの国があって、その国とはですね、その経済関係でなく、安定的な政治関係も結ばれています。それで一つ乗り上げますと、エネルギー産業ではどのような活動があるかと申しますと、一つはガスプロムが、積極的に、活動しているその、活動の特徴には、ガスプロムは新しい市場を探しておらず、逆に、他の競合国、との協力をして、その開発、さまざまな資源開発プロジェクトに進んでいます。それで、に取り組んでいます。それで、どの国かと申しますと、例えば、リビアとかナイジェリアとかアルジェリアとか、また赤道ケニアとか、主に生産共有契約 PSA に、締結して、それで、モデルとして、共同プロジェクト、をやっていますね。ケネリーを売却して共同プロジェクトをやっています。それで場合によって、エネルギー供給だけでなく人員訓練などの、例えば、赤道ギニアのようなケースが見せているようにやっています。また、もう一つは、例えばモロッコ。モロッコでは、ロシアは LNG の供給、プロジェクトを進めようとしているんです。それはやはり現地、の、油田で開発ではなくて、やはりエネルギーは、外部からの、依存にわずらっているから、特にアルジェリアからのパイプラインでも、アルジェリアと政治関係が悪いから、
それでロシアのノバテックはやはりアルクチク、つまり北極地帯のロシアの LNG プロジェクトから、モロッコへの、エネルギー供給を提案して、そして再ガス化ターミナル建設を提案して、一生懸命提案しています。また原子力発電所と水力発電所も、それはロシアのロサ、原子力はロシアのロサートム社、特にエジプトでは一生懸命やってます、積極的。またナイジェリアと南アフリカでもロシア原子力プロジェクト、原子力プロジェクトも進められています。また、水力発電所で言えば、ロシアはコンゴ、アンゴラ、ザンビア、ナミビア、赤道ギニアなどで水力発電所のプロジェクト、その建設プロジェクトに取り組んでいます。それで、鉱山資源への投資ですけれども、また、ロシアは多くの投資に、私が最初に言いましたように、依存しています。それは、その資源に、不足している、その完全に欠けていることから、例えばマンガンとかクロムとか、それでやはりロシア一生懸命やっても、例えばルサロアルミニウムのロシアの大手会社は、ギニアのボクサイト開発に取り組んでいます。また、プラチナとかダイヤモンドとか、それはやはりロシア企業が盛んに活動しています。またインフラ整備のプロジェクトですけれども、それはやはり今アフリカでは非常に大きい需要がありますから、ロシアのいくつかのもちろん成功例、サクセスストーリーもありますけれども、やはりここでポテンシャルが非常に大きいです。そしてアフリカからのロシアの期待が大きいです。特に、ロシアの、例えば電気への、アクセス、恒久的なアクセスにかけている、アフリカ人12億人もいますから、それをやはり例えば電力、設備および、発電所の建設には大きいやはり期待がありますから、ロシアはそれはそういうポテンシャルを考慮しています。また医療の面でも、やはりソ連時代にはロシア、やはり予防ワクチンなどの、開発およびアフリカとの協力関係では、いくつかの感染症との戦いで非常に大きい成功、実績がありますから、協力実績がありますから、あるいは現在のパンデミーでもワクチン提供などでもですね、そのいくつかの具体的な実績もありますから、それは大きい期待もあります。だから、今はもう一つの特徴、ロシア進出、経済進出の特徴は工業地帯の建設ですね。それは特にエジプトでは主要なパートナーでは、ロシアは工業地帯の合意に、建設に合意して、それはやはりこれからの進出の土台になります。またちょっと最後になりますけれども、ロシアにとってのアフリカの政治、国際政治的な局面でありますけれども、ロシアはやはりアフリカを経済パートナーだけでなく、やはり政治のパートナーとしてでも見ています。特に一つは国連のやはりアフリカの地位、特に国連では54のアフリカ参加国もありますので、そのやはり投票メンバーとして、ロシアにとってやはりさまざまな意味で、例えば決議される場合はアフリカの投票、アフリカの支持に関心があります。もう一つはやはり西側との紛争、今の対立の上では
やはりアフリカは、やはり、まあ、ロシアにと、に対して中立的な、および、まあ、より、合意的な、地位を占めていただくことを、まあ、憧れているから、やはりできるだけアフリカとの政治関係を、まあ、完全、改善することを目指しています。もう一つはやはりロシアの例えばアフリカの目で見ると、ロシアの、まあ、魅力と言いますとやはり価値観、つまりアフリカはやはり、まあ、西洋の価値観の押し付けに対してやはり反発感がありますのでロシアはやはり主権第一という原則をたどって内政干渉的な行為を措置をしないという原則でロシアの進出がありますのでそれは多くのアフリカ諸国特に強権政治、体制の多いアフリカ諸国にとって魅力的です。また、やはり中国に比べると中国は非常にプラグマチックな、自国の、国益をいつでも優先していますけれどもロシアはまあ、できるだけ相手国の国益も考慮した上での、まあ、さまざま、まあ、決断をしていることから中国とロシアに比べるとできるだけロシアの、まあ、魅力ロシアの良さをアピールしようとしているんです。それは、まあ、このスライドをご覧になりますのでまた、もう一つはやはりソ連時代の遺産特に、ソ連がやはり、多くの支持プロジェクト特にサポート、支援経済支援プロジェクトを進めたことから多くのアフリカの人がロシア特にソ連時代を懐かしく思っていますから、それで、ソ連の支援プロジェクトはなぜ評価しているかと申しますとそのプロジェクトはまさにその国の経済的な独立を支持した独立をサポートしただからソ連時代で受けた支援は今現在のその国の財産であるということは多くのアフリカ人が覚えています。ですから今ロシア今のロシアソ連の継承国としてのロシアに対してはこうしたやはり、まあ、回想思い出がそのロシアの進出にとって非常にいいバックグラウンドであります。だからもう一つはやはり今、まあ、中米対立の中でアフリカはやはりできるだけバランスを取れたバランスのよくある相手国を探そうとしているから中国だけでなくアメリカだけでなく西洋諸国だけでなくロシアもできるだけバランスの取れた外交の上で まあ、ある程度、その発展を優先するという、こともやっているから、その上ではロシアアレルギーという、まあ、ロシアに対する何らかの反発感とかあるいはそういうやはり先入観は全くアフリカでは存在していないことからロシアにとって、まあ、それはある意味でのいい環境ですね。それで最後になります。一番最後になりますけれども、ロシアのソフトパワー。ソフトパワーですが、ソフトパワーですけれども、ロシアある程度そのソフトパワーを紛失したんです。それでロシア側は依然として大きい関心があるんですけれども、そのロシア語普及にはアフリカでは、まあ、環境、まあ、整備、さまざまな、なんと言いますか、センター、教育センターがほとんど閉鎖されているから、今、ロシア文化センターでは、アフリカでは8つしか残っていないです。それで、ソ連時代は、ソ連時代には、モスクワなどでは、多くのアフリカの留学生が受け入れ体制があって、それはロシアのいわゆるファン、ソ連のいわゆるエージェントとしてアフリカでその育った人材が残ったわけですけども、今はその遺産はほとんど失われています。例えばロシアでは
現在、約1万7000人の留学生しかいません。それで、その約1800もの奨学金しか払われていないです。だからそれは非常に少ないです、ご覧のように。例えばヨーロッパではアフリカ人に対してコンプレックスのいわゆる非常に、まあ、総合的な留学体制サポートが留学サポート体制があって、例えば教育だけでなく飛行とか在住とか生活費も与えてるんですけれども、ロシアは無料で教育を与えてはいるんですけれども、他の、まあ、費用は全く負担していないことから、それはロシアはその意味で負けています。ですから私今日はちょっと少し、まあ不完全かもしれない、断片的かもしれませんけれども、やはりこのプレゼンテーションを完了したいと思います。少し時間をオーバーして申し訳ないですけれども、よろしくお願いします。レトリツ先生ありがとうございました。まあ、非常にあの広い観点からの、まあ、ロシア の、 そのアフリカに対する、まあ、アプローチについてお話をいただきました。あの最後のところの、アフリカ人留学生については、私がイギリスに留学していた時にですね、あの大学院の博士課程に入ってきた学生がその直前までモスクワに留学してたという南アフリカからの留学生であったということなどもあって、まあ、そういった時代と、まあ、少しやっぱり、まあ、あの留学生の受け入れ等の政策も変わってきているというようなおそらく状況があるということがよく分かりました。またあのおそらく、パネルの先生方いろいろとご質問等はあろうかと思いますので、後で補足いただければ大変ありがたく思います。よろしくお願いいたします。それでは引き続きまして広瀬先生の方からあのご報告いただければと思いますので、画面共有されますので、ね、はい、お願いします。遠藤先生、あの誠にありがとうございます。あの今日はあの本当にお招きいただきまして、あの貴重な機会を頂戴しまして、あの感謝申し上げます。で、あの私もですね、もともとアフリカは全く専門ではなく、あの先ほどあのご説明いただきましたように、まあ、専門が、まあ、旧ソ連、その観点からですね、この度あのちょっとこういうあのハイブリッド戦争という本をあの出させていただきまして、でその中であのアフリカが新たな重点領域となるということで、あの紹介させていただいたに過ぎず、あの全くその包括的なお話はできないと思うんですけれども、で他方で今あのストレート先生がものすごくあの素晴らしいあのプレゼンテーションをしてくださったんですが、あのかなりそのストレート先生のお話と被るところもあるんですけれども、こう全体像で言いますと、あのストレート先生が割とその公的なロシアのアフリカの付き合い方をお話しいただいたのに対して、私のこう話は主に公式な方にちょっと重点が置かれるのかなというイメージであの話を進めさせていただきたいと思います。でまずあのロシアは、まあ、最近アフリカでの復権を狙っているということがございます。でソ連時代には実はあのアフリカ進出というのはかなりあのやっておりまして、で当時はその科学教育などの、まあ、人道的結びつきを前提としたソフトパワーでの、まあ、あの進出、そしてあと軍事支援、経済支援というような3つのツールを使った形での進出がありまして、で特にアンゴラ内戦などでは非常に大きな影響を果たしたということもあり、まあ、アフリカにはかなり強い影響力を持っていましたが、まあ、ソ連解体後あのロシアのアフリカへの関与というものはかなり停滞しておりました。まあ、しかし近年、まあ、中国の進出が激しくなるのを受けまして、まあ、ロシアも再び、まあ、アフリカに進出するというような、まあ、状況だったんですけれども、まあ、それを受けてですね、まあ、中ロが、まあ、アフリカに共に進出するというのを受けて、まあ、トランプ政権もあのアフリカを重視する方針を示していたということがございます。でロシアの進出が、まあ、顕著となるこう転機というのは、まあ、2006年のプーチン大統領のアフリカ4カ国歴訪と言えると思います。でまあ、このようなそのプーチン大統領の動きに代表される公的な動きと同時にあの進んでいたのが、まあ、民間軍事会社、まあ、PMC の、 あの展開です。
で、まあ、この、 PMC については、まあ、2018年に PMC を追っていた記者が中アフリカで暗殺されたのから特に注目されるようになったんですけれども、じゃあ結構前から進出していたということが、まあ、明らかになっております。でそして、まあ、公的な機会の方で非常に顕著な事例となりましたのが、まあ、2019年10月23日か24日に行われた、ロシア・アフリカ首脳会議です。でこれはプーチン大統領が、まあ、ソチで開催したものですが、アフリカ54カ国すべてが代表を送り、43カ国の首脳が出席するという非常に大規模なものとなりました。でアフリカとの関係再構築が、まあ、宣言されて、で貿易額倍増を目指すということが、まあ、主張されただけでなく、まあ、アフリカ諸国の債務200億ドル超を、まあ、帳消しにしてきたことが発表されました。で同時にさまざまな合意も、締結されまして、でここで、まあ、公的な付き合いというのが一気に深まるというようなものがあります。でそれでは、ロシアのアフリカでの活動の目的はいかなるものなのでしょうか。まず、まあ、アフリカでは多くの地域紛争がありますが、まあ、それに関与することによって影響力を拡大していくということ。であと、まあ、アフリカというのは中東欧州にも近くですね、非常に地政学的な意義が大きいということで、軍事拠点を確保していくということ。でそして天然資源、鉱物の利権をめぐる地政学的利益の確保ということもございます。で他方で、まあ、欧米中国との対抗ということもございまして、で近年、まあ、中国がアフリカに非常に積極的に進出していたというのは申し上げた通りなんですけれども、そういう中でアフリカ諸国に起きていた中国一辺倒を回避したいという心情も利用できているということがございます。でそしてロシアは2014年のクリミア併合以後ですね、多くの制裁を被っておりまして、国際的に孤立しておりますが、そういう中での、まあ、国連での54票を確保できるという、まあ、政治的ツールとしてのアフリカというような観点も、まあ、ございます。でこういうような活動の目的をですね、まあ、公的ツール、すなわち外交や通商関係、そして非公式ツール、まあ、主にこう PMC の活動、これを組み合わせることによってアフリカへの進出が、まあ、展開されていると言ってよいかと思います。そしてアフリカ現地においてロシアは基本的に、まあ、歓迎されているということをまず申し述べておきたいと思います。でそして、まあ、ロシアはアフリカ進出を進めるにあたりいくつかの優位性を持っております。でまず幅広い製品およびサービス、まあ、これは武器およびセキュリティ関連サービスを含むものですけれども、まあ、それをアフリカに提供できるということがあります。でまた、アフリカ諸国のまあ、解放と反植民地主義の闘争を支援するために、かつて、まあ、ソ連が、まあ、ロシアが言うところの、まあ、完全に非利己的で何ら利益見返りを求めないようなこう援助支援を行ってきた経験がある。でそういう歴史をこう糧にですね、こう進出していきやすいというようなことが、まあ、ございます。でそしてロシアが、まあ、人種差別やあらゆる形の差別を拒否する姿勢を堅持しているということも、まあ、大きいですし、またアフリカにはこう欧米の価値観を共有できない非民主的体制の国がかなりありますけれども、まあ、そういう国と同調しやすいということもございます。でそして、まあ、欧米ないし中国一辺倒を避けたいアフリカ諸国の心理も利用できますし、まあ、そして、まあ、売れる兵器、提供できる技術が、まあ、多く、で実際のテロ対策などにもかなりその具体的な形で、まあ、サポートを提供できるということがありますし、実際に兵器、武器の輸出が極めて盛んになっております。でしかし、まあ、ロシアのアフリカ協力における4原則というのは、まあ、ソ連時代とは違うものがございます。今の4原則というのは、まず第一にソ連時代とは異なり、まあ、コストと利益のバランスを保つことということです。まあ、ソ連時代はこう一方的に与えるというようなスタイルが主だったわけですけれども、まあ、ロシアにとっても利益のある形での協力ということを目指しています。で第二に、まあ、特にアメリカを想定していますが、まあ、より強力な競合相手との直接対決はアフリカでは回避するということも原則の一つです。で3つ目に、少なくとも表面的には、まあ、中国と、まあ、共同歩調を取るということもやっております。ただもう本心では、まあ、中国のアフリカ進出を警戒しているというのもまた事実です。
そして4番目に、ロシアの影響力を最大限に拡大できるように、逆に言えば、その負け戦はロシアの影響力を弱めるように弱めることになってしまうので、まあ、絶対に、まあ、避けるべく、まあ、戦う戦をですね、注意深く正確に選ぶということをやっておりまして、つまりこうロシアにメリットのないところには進出しないと、でそれをきちんと見極めて、まあ、政策を取っているということが、まあ、言えます。でそして、まあ、ロシアがアフリカでの政治介入で利用してきた、まあ、5つの要素を紹介したいと思いますが、まず第一に、まあ、アフリカ内の社会的緊張を刺激するということをやっております。でこの際には、まあ、世論操作なども使っておりまして、例えば世論操作ではチャドの事例などが、まあ、有名となっております。で第二に、アフリカと欧米の間の緊張に火をつけるということもやっております。そして3つ目に、広報活動と現地政府に対する政治コンサルタント業務ということもやっておりまして、政治コンサルタント的な業務というのは、ソ連時代から非常に、ソ連は政治技術者などの文化を持っていて、非常にいろんなところでやってきたことですが、それを今もやっているということですね。そして4番目に、教育や技術指導、これはこういろんなものをこう提供して、現地の教育技術発展に資するということをやっています。そして最後に、伝統と歴史的な関係ということで、これはソ連時代に培われた良い伝統歴史をこう今も使うということです。でそして、ロシアの思惑とアフリカ諸国の思惑が一致する部分もかなり多くですね、ロシアの進出は比較的成功していると言えると思います。でそれではアフリカではどのような活動がなされているのかということを紹介していきたいんですけれども、第一に、一般的な物資の輸出入ということで、でアフリカからの輸入は鉱物資源、果物、野菜などの農産物が主なものでありまして、でロシアからの輸出は、農産物に加えて、武器、兵器、肥料、工業製品、部品などとなっております。またロシアによるサービスやプロジェクトの提供も行っております。でそして2番目に、一般的な物資の輸出輸入とはまたちょっと別格に、扱うべきかと思うんですが、武器兵器の販売ということ で、武器販売について言えばですね、ロシアの対アフリカ輸出の約 80% をこうアルジェリアが占めているというような状況になっておりますし、また原子力発電の輸出というのも最近顕著に行っております。そして、3番目に、ロシア そのハイブリッド戦争における利用というのが、ございます。で、突然出てきたハイブリッド戦争という言葉なんですけれども、クリミア併合以後非常に注目されてきた、ロシアのいわゆる現代戦的な扱い方で、非正規 の戦闘方式と、正規の戦闘方式を組み合わせたような戦闘方式になりまして、でその中にはサイバー攻撃であるとか、いろいろな情報戦ということも含まれているわけなんですけれども、その情報戦を欧米に展開する際にアフリカが非常に近年利用されているということが、ございます。で具体的に申しますと、特に旧宗主国が、英国である場合、非常に英語が堪能な、アフリカ人が多いということで、そのアフリカでも英語の得意な方をこうこのフェイクニュースの拡散に利用してですね、で特に英語でいろんなニュースを拡散してもらうということもやっておりまして、で例えば2016年のアメリカ大統領選挙で のロシアのフェイクニュース作戦というのは非常にこう有名になりましたけれども、実はその頃の英語はこうロシア人が書いていたので、あまり英語が洗練されていない。でも最近 そのフェイクニュースは英語がすごく綺麗で、それはそのアフリカ系の人がやっているのではないかということが、言われております。でそして4番目に、安全保障の輸出ということで、これは非常に興味深い点でして、反乱や、テロ対策のコンサルティング、あとグレーゾーン対策ということが、主なことなんですけども、これらの、安全保障の輸出について、主な担い手となっているのが PMC となっております。で例えばなんですけども、2018年春に、サハラ砂漠以南の5カ国はですね、イスラム国やアルカイダとの戦いへの、支援を、ロシアに要請したというような、実例が、ございます。
でそしてこうアフリカでの公の転換になってきたのはあのミハイル・ボグダノフ中東及びアフリカ特別大統領特使なんですけれども、アフリカでの実動部隊は、まあ、民間軍事会社 PMC が主体となってきたということが言えまして、まあ、鉱山などの防衛、現地政府のサポート、軍事訓練など多面的な動きを主に PMC が行ってきたということが、まあ、言えます。そしてこうアフリカへの進出をちょっと可視的にこう見ていきますと、あのまあ、この地図で出ておりますように、まあ、非常にロシアのアフリカ進出というのは顕著になっておりまして、まあ、軍事協力、原子力協力、政治介入、石油ガス開発への関与、そして鉱物資源確保という形で、プロットした地図になりますと、まあ、かなりのアフリカ諸国にいろいろな形で展開していて、まあ、1つの国に3つぐらいの事例で入っているというケースもあります。でまたここにはないんですけれども、南アフリカとはブリックスという枠組みで非常に関係が深いということもございますし、あとスーダンにつきましては、今海軍基地建設が計画されているということで、まあ、特に注目されているところになります。で今現在、旧ソ連域外で海外基地があるのはシリアだけなんですけれども、というのはソ連自体はもっといっぱいあったんですけれども、今はシリアだけとなっていますが、第2番目の海外基地になるのではないかというようなことで、まあ、注目を浴びております。でまたリビア、エリトリアの、まあ、海軍基地を狙っているという話もちらほら、まあ、聞いております。でそして、まあ、ソ連時代は特にアンゴラとモザンビークの関係が深かったということで、まあ、それは未だにやはり今でも、まあ、関係はあるということが見て取れます。でこういう中で、まあ、特に裏のお付き合いで活発な動きをしているのが、まあ、民間軍事会社ということなんですけれども、民間軍事会社は、まあ、軍の仕事の拠点であるとか、まあ、外国のさまざまな警備、警護、訓練などを行うような会社となっておりますが、まあ、ロシアの法律ではこの民間軍事会社の存在が認められておりませんで、まあ、合法化する動きはあったんですけれども、いまだに非合法な存在です。なので多くは、まあ、外国で登記するか、まあ、通常の企業としてロシアに登記されているかどちらかになりまして、まあ、ロシアの PMC は約20あると言われているのですが、まあ、特に有名なのが、まあ、エフゲニー・プリゴジンが資金源となっている、まあ、ワグネルというものでして、まあ、ワグネルはそのロシア連邦軍参謀本部情報総局グルーとも密接な関係を持っていると言われているんですけれども、まあ、ワグネルアフリカにもですね、相当活発に展開されていると言われていまして、この地図で赤が特に黒いところが非常に、まあ、アクティブに活動しているということで、ちょっと薄いところが、まあ、活動しているというような、まあ、ところになってまいります。で、まずでまあ、ワグネルの、まあ、主たる、まあ、国際展開ということで、まあ、いくつか、まあ、書いたんですけれども、まあ、特に顕著な、まあ、事例としてはやはり中アフリカ、マダガスカル、スーダンなどの、まあ、事例がアフリカでは、まあ、挙げられると思いますけれども、やはりその現地 の, その政治家の指導ですとか、まあ、あとそのいろんな影響力を、まあ、維持するため の, まあ、サポート、そしてその原発を契約したりとか軍事施設とか の,、まあサポートですとか、あと、まあ、一般的なその軍事装備品も含めたような、まあ、サポートもやっていますし、あと、まあ、経済的な利益というところでは石油開発とか、まあ、金の採掘権などそういうところも入ってくるということで、そのワグネルの、まあ、活動の中にはロシアの国益となるような活動と、まあ、ロシアの経済利益となるような活動、そして、まあ、資金源となっているプリゴジンの商業的利益となるような、まあ、活動といういろんな多面的な活動が見られます。それではそのプリゴジンってどういう方なのかということなんですけど、まあ、この写真の後ろにいる方がプリゴジンなんですけれども、まあ、プーチン大統領の料理長と言われていまして、で彼のまあコンコルド社が今申し上げているワグネルとか、あと、まあ、アメリカ大統領選挙のトロール攻撃で有名になったこう IRA などの資金源となってきたということが、まあ、あります。でワグネルへの資金援助からは実は大きな見返りがありまして、まあ資源採掘権などをこう取得できるんですね。で例えばシリアの、まあ、石油ガスのシェア 25%
獲得するの引き換えに、まあ、シリアの、まあ、油田を保護するなどの活動をやっていて、まあ、決してボランティア的にこうプーチンに仕えているわけではないということが言えますが、まあ、そのためにですね、アメリカから、まあ、2016年以来多くの、まあ、制裁対象、制裁を受けています。制裁対象となっています。でそしてこのプリゴジン本人もですね、かなりそのアフリカ の活動には積極的に関与しておりまして、まあ、特に2017年から18年にかけて、まあプライベートジェットで何度もアフリカ諸国を訪問し、でそしてロシアにとって有利になるような礎を築いたというふうにこう言われていまして、プリゴジンの出張には必ず最低2人のワグネルグループの実動部隊が同行していたということが言われております。でプリゴジンが考える関与の優先順位というのは、まず政治社会的に不安定な国にある国、そして戦略的に重要な天然資源を持っている国、そして、かつて、まあ、宗主国の影響力にあったけれども、それら宗主国がロシアの、まあ、関与に抵抗できないであろうと思われる国という3つの、プライオリティで関与を進めております。でしかしプリゴジンの動きが実はその公的動きともリンクしているのではないかという見方もございまして、というのはプリゴジンがスーダンの首都ハルツームに出張した2日後に、まあ、ロシア外務省のウェブサイトに、まあ、中アフリカ共和国の状況を安定化するための問題について議論するためにハルツームで会談を開催したいというような、まあ、情報が掲載されるというような、まあ、こともまあございました。で考えますと、まあ、公的動きともかなり連動しているとも言えると思います。そして、まあ、利益獲得のスキームは、まあ、シリアと、まあ、同じでして、まあ、秘密裏に国家の指導部と協定を締結し、まあ、秘密の軍事支援と引き換えに対象国の、まあ、天然資源を獲得するというようなやり方となっておりますが、まあ、これですと本来はその、まあ、獲得された利益の一部はロシアの国家予算の一部になるとされているんですけれども、実はほとんどの利益が個人、つまりプリゴジンに配分されているというふうに言われています。でそしてちょっと最後にケースを簡単に2つ紹介したいと思うんですけれども、まずスーダンです。でスーダンは、まあ、航海へのアクセスが可能で地政学的重要性が高く、まあ、石油金などの鉱物が豊かなわけなんですけれども、まあ、世界最貧国の一つでして、で、まあ、オマル・ハサン・アフマド・アル・バシールの強権政治により国際的に、まあ、孤立をしていたというようなことがあります。でやはりその非民主的な国なので、まあ、欧米の支援が得られないんですけれども、まあ、中国一辺となるのを避ける意味でも、まあ、ロシアを非常に歓迎しておりまして、でバシールが自分の、まあ、政権を維持するために、まあ、ロシアに支援を求めて海軍基地も誘致、したということが、まあ、あります。でちなみにこの海軍基地については今年の4月から5月にかけてそのスーダン政府がこの約束を放棄したという報道が出たんですけれども、まあ、ロシア大使館がそれを否定していて、まあ、おそらくまあ計画通りに進んでいるのではないかというふうに言われております。で最初にこのロシアに、まあ声掛けをしたバシール自身は2019年4月のクーデターで失脚をしたわけなんですけれども、スーダンの民主化に劇的な変化が起きていないために、まあ、ロシアそのまま居座っているというような状況です。で政治サポート、電気通信、航空及び航空機、農業訓練、エネルギー関連プロジェクト、軍事協力、禁止採掘、核開発など非常に多面的な部分で、ロシア、特にロシアの非公式的な部分との協力が進んでおります。でそしてケース2番目として中アフリカのケースを紹介したいんですけれども、まあ、中アフリカはアフリカ大陸の中心に位置しまして、大陸の東西間の重要な結節点に位置しているだけでなく、まあ、ダイヤモンド、金、ウランなどの非常に貴重な天然資源に恵まれておりますが、まあ、貧しく領土の大部分で国家の統制が及んでいない不安定な国でございます。で2012年実質的には2004年から激しい内戦が展開されていました。でそのためにロシアに支援を求めたわけですけれども、まあ、ロシアはですね、国連が2013年に諸外国が中アフリカに武器輸出を禁じた禁輸措置を回避することに成功して、で、まあ、ロシアは中アフリカに武器輸出を行えるようになりました。でかつ、まあ、内戦を戦っていた2派閥を交渉のテーブルにつかせるということもしましたし、まあ、軍事顧問を送り込んで中アフリカ軍人を訓練したということが言われています。
ロシアの軍事顧問は公式には175人とされているんですけれども、500人はいるというふうに言われております。で、またロシア人が大統領の国家安全保障問題顧問を務めているというような状況で、このようにかなり政治軍事にコミットしている一方で、ロシアも金とダイヤモンドの採掘権を得るというような見返りも受けております。で他方で、最近ですと、ロシアの PMC が現地で反体制派と戦っていることが非常に人権を侵害しているとして、最近では国連やフランスが、ロシアを批判しているということもございます。で非常に駆け足で進めてまいりましたが、まとめに入りますと、近年ロシアは公式非公式にアフリカへの関与を強化しております。でアフリカからは基本的にロシアは歓迎されておりまして、ロシアが提供できるオプションには強みがある一方で、ロシア自身が得られる利得というのも非常に大きく、基本的にはウィンウィンの関係であると言えると思います。でソ連自体と違ってロシアは今は、旨味のない、国地域には進出しない傾向がございます。で他方でロシアの PMC の活動というのは人道的見地から、国連やフランスなどから批判を受けているということもございます。でアフリカにかなり進出している中国の動き、中ロの動きを阻止したい米国の後追い、また次第に影響力が見えてきたトルコなど中東の大国の動き、そして旧宗主国の動き、国連などの動向も見据えつつ、ロシアの今後の動きを、さらに注視していく必要があるのではないかということで、非常に駆け足でしたがプレゼンを終わらせていただきます。ご清聴ありがとうございました。広瀬先生ありがとうございました。非常に俯瞰的に新しい動きや非公式の動きについてご説明いただきましてありがとうございます。おそらくパネルの皆さんからもいろいろと質問が出てこようかと思いますので、それでは、今日ご出席いただいているパネルのメンバーからですね、適宜質問コメントをお寄せいただいて、それにお二人の先生方からご回答いただくというような形で進めていければと思います。それでは、指定されている順番で最初に玉井さんからお願いできますでしょうか。お願いいたします。はい、ありがとうございます。玉井隆と申します。東洋学園大学というところで教員させていただいております。ナイジェリアでずっと調査をしておりまして、特に医療とか公衆衛生に関しての、その人類学的な調査をずっと、しておりましたので、今回いただきましたお話は、なんていうか、すごく私にとって新しくて驚きの連続の内容でございました。本当に貴重なお話いただきましてありがとうございます。でナイジェリアでやっていてロシアに関して思いつくことといえば2つあって、1つが大使館で働いていた時にロシアの、ミリタリーアタッシェの人がすごく陽気な人で面白い人だったなっていう思い出があって、さぞかし情報抜かれてしまったんじゃないかみたいな気持ちになるんですけどっていうのが1つで、もう1つがですね、ナイジェリアでロシアのニュース、ロシア関係のニュースといえばやっぱり武器の輸入ですね。ナイジェリアにとっての武器の輸入のニュースは大変よく聞いたなというところがございまして、でそれに関連して質問させていただきたいんですが、なんとなくこの伺っていて、そのどちらかというとそのストレイツォフ先生がおっしゃっていたような、そのより公的というかのところの支援じゃなくて関係としてナイジェリアがその武器、を輸入してると、武器を輸入してると、いうところがあって、でそれ聞いたときに、その話を見たときに、その西アフリカで見た場合、そのテロとかはなんていうかイスラム過激派の対応とかはですね、西アフリカいっぱいある中で、その武器に関しての取引が西アフリカではナイジェリアしかないのかなっていう気がしたんですが、他方で広瀬先生のお話を伺っていると、そのやっぱりサヘル地域の不安定化に対する、PMC の、ある種サポートというかのが入っているということで、このなんていうんですか、その武器の輸出を、ナイジェリアにしていってっていう話と、それからサヘル地域の不安定化に対して PMC がサポートしていてというのは、これはなんていうか考えながらやられているのか、たまたま分かれてしまっているのか、この公的な部分とある種のプライベートというか非公的なアフリカへの西アフリカへの進出というか対応というのはどういうふうに理解したらいいのかなというところが一つ気になったところでした。
はい、で、もう一つがですね、対中国というか中国との関係の話でして、なんとなくは今日お話を伺うまで中国とロシア、その欧米とは違う形での関わり方をしてるっていう位置づけではなんとなく考えていたんですが、でそうではない形ということで今日伺ったんですが、やっぱりそのやっぱりナイジェリアが例えば例になるんですけど、伺っていてもそのストレツォフ先生のお話にあった通り、その武器以外のものとして のナイジェリアはその石油のが歳入の9割くらいになって8割くらいになってしまっていて、石油の価格が落ちると歳入も減って国家が財政大変なことになっちゃうので、なのでやっぱりその脱石油というか経済の多角化みたいなことをずっと何十年も言っていますが、その中で武器以外の農産物とか農業機械ですねとか、あるいはエネルギーで、ガスの LNG とか、インフラで鉄道の改修とか、医療に関して今だったらワクチンってあるんですけど、そこだけ伺うとやっぱり中国と内容的にかなり被ってる印象がすごくあってたんですね。で、なのでそのなんていうかで中国もまあ現実とかはともかくとしてウィンウィンの関係を重視するというのは対外援助に関しては基本的な姿勢として示しているという中で、その中国とのある種の住み分けというか違いというのはどのように表されるんだろうかというところが気になったところで、ございました。以上です。ありがとうございます。はい、ありがとうございました。もしお二人の先生方から何か今の玉井さんのご質問コメントについて、ご回答いただけるようであれば、どちらからでも構いませんのでよろしくお願いいたします。はい、玉井先生のご質問ですけども、まあ、私が理解している限り2つあって、1つはPMC と、やはりロシア政府との、やはり活動の違いがあるかどうか、またそういうやはりニュアンス的には輸出、武器輸出と PMC の進出は、十分コーディネーションされているかどうかというご質問ですけども、私の知ってる限り PMC はもちろんロシア法律上、禁止されています。ロシアはいわゆる何と言いますか、そういう、PMC 自体は刑法に当たっております。いわゆるナイオムニチストは、つまり何と言いますか、そういうやはり軍事目的での雇用は、民間雇用は一切禁止されているんです。ですからこうしたワグナーの活動はもちろんさまざまなマスコミでも反映はされているんですけれども、ロシア政府はコメントしていないです。一切それはやはり政府と関係ないし、全くやはり政府はそれはサポートするわけではないです。その意味でそれはロシアの最近のですね、最近10年か15年の、反応ですけれども、例えばそういうその PMC などの活動が顕著になっても十分証明されても、政府は、それを否定しても全く論理が辻褄が合わなくても、それはやはり大丈夫だ。つまり、こうしたいわゆる広報の上では、完全に徹底したまともな、政策なくても、やはり非常にプラグマチックな、非常に国益を狙った政策を取っているから、特別な、やはり広報における、矛盾などに対しては構わないじゃないかという立場ですね、立場を取っているんです。それが一つです。もう一つは中国との、違いがあるかどうか、アフリカ進出では、それはやはり私ちょっと
完全情報を把握してないですけれども、やはりいわゆる公式表面的な部分と水面下の部分があります。表面的にロシアは中国との戦略をパートナーシップ関係にあって、互いに、共同の目的を追求して、やはり共同の、非常に共和的な非常に協力的な活動をしているんですね。だからアフリカでは中国との矛盾、少なくとも広報では出てないですね。ですが、どのような、なんと言いますか、矛盾というか、いわゆる対立を発生するかどうかと申しますと、やはりどっか水面下では多分、いわゆる協調がある程度、協調メカニズムがあるかもしれないです。中ロのアフリカの情勢をめぐる対話が進められているし、ロシアはできるだけ中国に矛盾しない、あるいは中国の利益を狙わない形での活動をしているから、私やはりこうした矛盾があるとは聞いてないですね。ありがとうございます。ありがとうございました。じゃあ平瀬先生お願いします。はい、ご質問ありがとうございます。概ね今ストレス先生がお話しくださった通りなんですけれども、やはりロシアは公的には PMC の存在も認めておりませんので、そこがこう公的な形でリンクするということは、ありえないということで、全く別の動きと、考えた方が、考えるべきではないかというふうに思います。でそして2点目 の、 中国との存在なんです、中国と の、関係なんですけれども、やはりその中国の存在というのは当然ロシアも意識していて、でいろんなこうアプローチの仕方が、中国と似るというのは、それは極めて自然ではないかと思います。というのはどちらかというと欧米に対峙する形でのアフリカ進出ということがあって、そのアフリカがやはりこうアフリカの多くの国がその欧米の政治体制とこう相入れない中で、そこでこう影響力を強めていくというスタンスですので、そこで中ロのスタンスが似るというのは非常に自然なことではないかと思うんですけれども、先ほどプレゼンでも申しましたように、ロシアはその中国との対立というのは避けようとしてまして、とりあえず表面的にも協力をこう装うということをやっているわけですけれども、他方でやはりこう何か協力してこ う、 うまくそのままこうアフリカとロシアの間のこうウィンウィンの関係が維持できるかというと、そこも難しいということからですね、やはりその中国とは基本的にバッティングしないような形で の、 進出先の選び方というのもやっているような気がいたしまして、例えばそのスーダンの海軍基地ということが今計画されていますけれども、やはりその中国がジブチに出ているというところを非常に考慮して、ジブチは中国以外にも欧米の日本も含め基地がありますけれども、そういうところを睨みつつ、じゃ逆にジブチじゃない近く場でこうロシアもこうプレゼンスを示すということを狙っているということがありますので、逆にその直接的なこうバッティングを避けていくような形 で、 そうすることがそのロシアがこう目指すそのアフリカ戦略の目標にも合致してくるのではないかというふうに考えます。以上です。ありがとうございます。はい、ありがとうございました。それでは、若干時間が押してきましたので、福西先生と坂本先生に続けてまずご質問いただいて、ご回答いただくということで、最後に北野先生にお願いしたいと思いますので、じゃあ福西先生お願いします。はい、アジア経済研究所の福西と申します。私専門は開発経済学でして、今日お話していただいたのは国際関係論とか政治学というのは疎くてですね、今日は非常に勉強になりました。ありがとうございます。私自身は今まで特に産業構造変化とか工業化っていうに関連するような研究をしてきまして、例えば製造業企業とか、またそこで働く労働者であるとか、
まあ、近年はその若い労働者の雇用に関して研究をしてきています。私の目から見まして、お二人に聞かせていただいたお話は非常に新鮮で、我々もしばしば現地調査をしていますけれども、正直新聞以外でロシアの話を聞くことはほぼなくてですね、今日いろんなお話が聞けて大変勉強になったというふうに思います。でそういった意味で今玉井さんをはじめとして、やっぱ中国とロシアのアプローチが似てるっていうお話をされていましたけども、私もそういうふうに感じる部分がある一方で、だいぶ違うところがあるなというふうには感じました。特に私がやってるような経済の分野ですと、やっぱ中国は民間のビジネスが非常に盛んにアフリカに来ています。まあ、そこは政府系の企業であることもありますけれども、まあ、あまり関係ないようなところとして、まあ、貿易も含めてたくさん中国製品がアフリカに来ていますし、もちろん投資も多くなっていると思います。で、まあ、どこが違うかなというふうに考えたときに、また私はロシアのことがよく分かっていないので、お聞きした範囲で私の理解する中でということなんですけども、アフリカをどれぐらいこの民間のマーケットとして見てるのかどうかというのに違いがあるのかなというふうに思いました。中国はもちろんその政府部門に対するいろんな売り込みですとか、そういうこともしていますけれども、同時に民間のマーケットですね、それは一般的な工業製品も含みますし、ICT のようなサービスも入っていると思います。そういったところを、まあ、アフリカは一つのマーケットとして見ていて、こう投資したり、まあ、貿易に携わったりしているというところがあると思います。でこういったあたりはロシアではどういうふうに考えておられるのか、先ほどサイバーテロとか、もしくはそのフェイクニュースのお話なんかがありましたけども、そういったところだけでなくて、その民間のビジネスとしてもそのマーケットとしてアフリカを考えているのがどこがあるのかどうかということをちょっとお伺いできたらなというふうに思いました。また中国との違いという意味では、中国はそのいわゆる人材育成ですとか教育に関してもかなり積極的に関わりをアフリカと見せています。大学にかなり多くの大学に講師学院というような形で拠点を設けたりしていますけれども、もしくはその ICT の技術者を育成するというようなこともいろんなアフリカの国でやったりしています。まあ、そういったところも多分もともとはロシアでもやっていて、ソ連時代に、最近はだいぶ落ちてきているということなんですけれども、そういったあたりでもまた復権をしようというふうにロシアは動いておられるのかどうかなということも少し気になったりしました。で最後にですね、やっぱ普段 の, アフリカの外交に関するお話を聞いているときと決定的に違うなと思ったのは、やっぱ援助の話があまり出てこなかったことです。で特にその軍事援助とかではなくて、貧困削減のための援助であるとか、またその人材育成のための援助であるとか、そういったあたりはそのロシアにおいてはアフリカどういうふうに位置づけをしているのか、そのやっぱ援助という貧困削減、もしくは人材育成という面から政府にアプローチするっていう方法も、まあ、別にあるんじゃないかと思うんですけれども、そういったあたりロシアというのはその今のところその戦略というかその外交的なその対応の一つとして入っていないのか、もしくはそういったところも実はかなり力を入れておられるのかということをお伺いできたらなというふうに思いました。ありがとうございます。はい、ありがとうございました。じゃあ続けて坂本先生お願いできますか。はい、坂本です。聞こえてますか？大丈夫ですか？はい、ストレリツフ先生、あと広瀬先生、プレゼンありがとうございました。東京大学の坂本と言います。東京大学で人間の安全保障とか、あるいはアフリカ政治を教えております。で、今日お話をお伺いしてですね、大変勉強になりました。で、今ちょうどちょっと遠藤先生も関わってるような仕事で、アフリカの国際関係について解説する記事を書いてるんですね。で、まあ、その関係で、まあ、アフリカの国際関係に関するいろいろ文献とかを読み返したりしてたんですけれども、なんていうかロシアに対する関する情報はやっぱり先ほど福西さんもおっしゃってましたけども少なくて、で、まあ、最近のこう動きについて、まあ、断片的な情報があるのみと
というような状況でしたので、今日かなりまとまった形で、ロシアのアフリカに対するですね、関わりをお伺いして、本当に、勉強になったというかですね、いろんな形で、有益な情報を、仕入れさせていただきましたということが一つ目のコメントになります。で、その上で質問ですね、3つほどあるんですけれども、一つはですね、ちょっと細かい点で広瀬先生のプレゼンに関するところでですね、スライドの、6ページ目に、アフリカでの政治介入で利用した5要素っていうお話があったと思うんですけれども、その中で、ロシアがアフリカ内の社会的な緊張を利用してるんだっていうお話があったと思うんですが、ちょっとその辺について具体的にどこでどういう形で、確かチャドっていう国名が出たと思うんですけれども、どういう社会的な緊張をどういう目的で、刺激してるのかっていうところについてですね、もう少し補足していただけるとありがたいというのが質問というよりもお願いになります。で、あとですね、質問も2つ目の質問なんですけれども、これは多分ストレリツォフ先生に向けた質問になると思うんですけれども、広瀬先生も言及されたことですが、ロシアは最近、2019年でしたっけ、ソチで、ロシアアフリカサミットを開催して、アフリカの国々を集めて、話し合いの場を持ったと。でそれが次回2022年に開かれるということで、定例化されそうな雰囲気があるというふうに理解したんですけれども、こういった形でですね、アフリカの国々の首脳をですね、招いて、開発とかいろんな問題について、話し合うですね、フォーラムはもういくらでもあるわけですね。で、その走りは多分日本のティカットだと思うんですけれども、それ以外にも中国もそうですし、韓国とかトルコとかですね、いろんな国々がこうアフリカの国々をですね、もう首脳をもうこう全ての国からこう集めてですね、こうサミットするというようなことをもうすでにこの10年20年ぐらい、頻繁に行っていると。で、アフリカの指導者からするとですね、いろんなこうだからオプションがあるっていうかですね、国際社会との関わり、そういう状況にあると思うんですけれども、そういった状況を前提にしたときにですね、スペキュレーションでもいいんですけれども、ロシアはこうどういう形でですね、他の国とのこう関係をと自分たちとの関係っていうのをこう差別化して売り込もうとしてるのかっていう、なんかそういう明確な戦略のようなものはあるのかどうかっていうところですね、お伺いできればと思います。で、あともう一つはこれ最後の質問ですけれども、広瀬先生が言及されていた玉井さんもちょっと質問されたところですけれども、サヘルですね、サヘル のテロに関して、支援を行ってるっていうそういう話でしたけど、僕も、ニジェールっていう国に最近通っていて、サヘルに関してちょっと関心があるんですけれども、サヘルの対テロですよね、活動についてはマリとかに国連の大規模なミッションが存在してますし、あと、アメリカ軍もイギリス軍もですね、あとフランス軍もかなり大規模に展開をしていると、マリとかニジェールですね。で、最近マリでクーデターがあってフランス軍が撤退するとかそういうことを言い出してますけど、で、いずれにせよこうかなりそれなりにも国際社会のプレゼンスがあるという状況だと思うんですが、そういった状況に対してですね、なんていうかこう ロシアはどういうふうにして望もうとしてるのか、ちょっと漠然とした質問になってしまうんですけれども、つまりその テロにタイトルっていうのはなんていうか、今日 お伺いしたお話だとこう結構地政学的な角度からお話しされてたんですけれども、なんかこうなんですかね、アメリカとか
フランスとかその西側の国々と、あとまあ中国とかロシアが、まあ、こうなんてまとまれるんですね、国連の安保理かなんかで、ね、まあ、数少ないあの一種の一つだと思うんですけれども、まあ、こういったあのサヘルとかですね、あるいはまあ最近でいうとまあモザンビークの北部なんかもちょっとあの雲行きが怪しくなってきてると思うんですけれども、まあ、そういったところでですね、なんというかあの多国間のそういうタイトルの協調っていうのがあの成立する可能性があるのかどうかっていうのがちょっと気になっていて、まあ、その観点からあのロシアの、サヘルへの関与はどういうふうにいいあの見れるのかということについてお伺いできればと思います。以上です。はい、ありがとうございました。それではあのストレイト先生と広瀬先生の順番で、あの今出された問題で、まあ、お答えいただける問題についてあの選択的に、ご回答いただければと思います。じゃあよろしくお願いいたします。ありがとうございます。まずは福西先生へのご質問ですけれども、まあ、一つはそのアフリカが一つのまともなマーケットにロシアの目から見るとなっているかどうか、もちろん私その自分のプレゼンでも言ったように、一番最初に、まあ、申し上げましたようにロシアにとって、まあ、非常にポテンシャリティの大きいマーケットですね。特に、2つ、あと1つはアフリカの経済成長が目覚ましいことから、今の、まあ、グローバル経済が停滞した中で、やはりアフリカは一番成長率の高い、地域であるということはロシアが理解しているから、それはやはり消費物資の需要が高まるわけではなくて、ロシアにとってやはり経済国家系その国のアフリカ諸国の経済が国別の経済が、成長する中で、さまざまな特にインフラ整備などの、プロジェクトの需要が高まる中で、ロシアはやはり消費物資は、あまり輸出できないですけれども、さまざまな、まあ、インフラプロジェクト、例えば、エネルギー面、その発電所とかおよび、その建設プロジェクトとかなどの、まあ、いわゆるチャンス、ビジネスチャンスになります。その上では、それはとても大きい、まあ、ビジネスチャンスになります。これに対して例えば、中流階級についてはやはりそれは、まあ、需要が高まれば逆に中国の方がその上では、より有利な立場になります。そのやはり消費物資の生産がよりロシアよりあ、まあ、進んだ国であるから。それで、2つ目のご質問ですけれども、いわゆる、まあ、人材養育についてですけれども、もちろんソ連では人材受け入れ体制、人材養成に対する、まあ、注目が重視され、それは重視されまして、さまざまな体制が、例えば、いわゆる国際友好大学ができて、ソ連時代にはそこでアフリカの留学生がたくさん育って、そしてその、留学生がだんだん偉くなって指導部に入って、やはり新ソ連的なエリートになったという前例がありますから。でも私も今言いましたように、そのやはり今はロシアは一つはソ連並みの、財政力もないし、それでやはり留学体制にもそれほど大きい力を入れてないから、やはりできるだけ人材要求よりも現時点での、アフリカ諸国の指導部と非公式の関係を結んで、やはりさまざまな何と言いますかインセンティブ、例えば
個人的なんか、まあ、ブライブを与えたり、あるいはさまざまな、まあ、やはりアフリカでは公私の区別があまりつかないから、さまざまなグレーゾーンでの取引を与えようとしていることは、それはまあその上ではいわゆるエリートを売却して、新ロシア的な人材を、確保することを狙っているではないかと思います。そして最後のご質問で ODA について、もちろんロシアはその公式にそれをやはり ODA いわゆる OECD の諸国としての地位を高めようというスローガンは掲げてはいるんですけれども、でも実際には、ロシアの、まあ、財源が限られているし、それほど、まあ、私はロシア ODA 政策が最近特にアフリカに対して大きくなったことは覚えてないです、聞いたことないです。でもアフリカサミットでは、ロシアのアフリカサミットではこのやはり一部のまだ帳消しになっていない債務額を、そのやはり共同ロシアとの共同プロジェクトで、その国のさまざまな開発に、まあ、使用するということは、まあ、一つの、まあ、支援の、まあ、パターンになるではないかと思います。それで最後の坂本先生のご質問ですけれども、一つはやはりロシアはアフリカ戦略というまともな、なんと言いますか、戦略があるかどうか、そういうやはり一つの文書として、あるいはまとまったやはり、まあ、戦略、それは私思わないです。やはりロシアの外交の特徴全体として、やはりなんと言いますか、非常に景気的です。だからケースバイケース、非常にまあ技術、戦術がうまいですけれども戦略が弱いという、やはり長期の、まあ、戦略の方は中国が強いですけれども、ロシアはやはりその都度状況が変われば、外交も変わるといういわゆる景気的なアプローチを取っているから、アフリカもやはりロシアのいわゆる企画の何と言いますか、そういう範囲は、外交の計画の、そういう、期間は短いと思います。だから3年間か4年間、まあ1年間かもしれないですね。でももちろん政府からの特殊、そうやはりまあ注文があります。外交機関およびさまざまな民間のレベルでも、どのような、まあ、需要があるか、どのような計画があるか、その都度変わるかもしれないです。ありがとうございます。すいません、長くなりました。じゃあ広瀬先生お願いします。はい、ご質問ありがとうございます。まあ、ちょっと十分にお答えできないと思うんですけど申し訳ないです。まず福西先生からの、ご質問なんですけれども、アフリカをこうロシアが民間マーケットとして見ているのかということは、もちろんそのそれぞれ先生もおっしゃったようにすごく重要な市場であるということはこう見ているんですけれども、ただ実態として、まあ現状としてどうかというと、まだ必ずしもそこまではこう行っていない状態で、その貿易っていうとその、まあ、天然ガス、石油に代表される、まあ、エネルギー関係と、あとは武器輸出に結構限定されていて、で、まあ、若干その違う色が出てきたかなというのは、その武器輸出公社の、まあ、ロスオボロンエクスボルトなどがですね、そのアフリカの通信テレビ衛星のシステムの立ち上げなどで入ってきたとか、そういう感じぐらいしかあまり聞かなくてですね、でもただその市場として重視しているのは間違いなくて、こうじわじわその市場での一般市場でのその進出を進めるのではないかというような見解がこう持たれているというのが現状かと思います。
で人材育成についてはご案内の通りソ連時代はすごくやっていたんですけれども、今ですと例えばその留学生の数とかもものすごく減っていますし、やはりそこも何て言うんでしょうね、一般的なその人材育成技術 の移転ということはまだ大規模にはこなされていないところですけれども、まあ、ただこれは公的にできる部分ですので、今後まあ拡大する可能性は非常に高い部分ではないかというふうに、まあ、期待できる分野ではないかというふうにこう思っております。で坂本先生のご質問で3つのうち1点目と3点目が私に与えていただいた質問かと思うんですけれども、まず1点目 の、まあ、チャド の問題ですけれども、それはですね、去年のなんか12月にフランスとロシアがそのチャド の Facebook を使って SNS 攻撃をお互いにし合って、まあ、チャドの世論操作をしようとしているとして、チャド政府がそれを調査するというのと、あとその Facebook など の偽アカウントを全部停止するという措置を取ったということでして、なので、まあ、ロシアも関わってるんですけど、それはフランスも関わっていたということで、一応なんかフランスとロシア の影響力構想にむしろチャドが巻き込まれたというような見方で捉えられている事件となります。で、3つ目 のテロの話なんですけれども、やはりロシアもですね、テロ問題では一応国際協調はできるという立場でして、例えばアフガニスタンなどが顕著な事例になりますけれども、アフガニスタン問題ではやはりこうアメリカなどとすら、まあ、協力できるというスタンス で、ですので当然アフリカの問題でも国際協調はできるという立場だと思うんですが、ただ現実問題として今こうロシアが提供しているまあ、テロ対策というのはやはり PMC ベースになってしまいますので、まあ、それですとやはり国際協調という土台には立たないと。なのでまたそれは新たなスキームでまあ、ロシア政府がまあ、正規のロシア軍などを、まあ、用いて新しく構築するということで、今までの存在をこう全くその亡き者としても新しく構築していく可能性としては今後もある、今後はあると思います。ただこう今のままで継続ということにはならないと思います。よろしくお願いします。ありがとうございました。はい、ありがとうございました。引き続きでは北野先生にご質問いただきたいと思います。で時間が若干押しておりますので、もし視聴者 のウェビナーで参加されている皆さんで質問が終わりの方は、クエスチョン&アンサーの方で質問を寄せいただくということができるようであれば、そちらに、あらかじめお送りいただきますと対応できるかというふうに思います。でそれでは、よろしくお願い申し上げます。どうもありがとうございました。ストレイソーク先生、広瀬先生、人の話をありがとうございました。早稲田大学の北野でございます。広瀬先生には JICA で中央アジアを担当してた時代に大変にお世話になりました。で、一つコメントと一つ質問です。で、コメントはですね、今日のお話を伺ってまして、中国がいかに旧ソ連のをモデルにして、こう対外援助をこう展開してきたかというのが、改めて感じまして、もちろん中国は旧ソ連の援助を受け手として社会的なその、まあ、構造までですね、ソ連のモデルを真似たわけですけども、やはり対外援助においても、今日のお話のようなソ連の活動をやはりそこから学んで中国が自らの援助をこう展開してきたなという、そのような印象を持った次第です。それから質問については政策協議についてですけれども、中国は、ここのところ3回ほど中国とロシアと中国は、ロシア外務省と中国外交部の間で局長級のアフリカ実務協議をウェブサイトの情報によれば行っているようです。で、直近が2020年の12月に第3回目の会合を行っていまして、でその中で、まあ、お互いにその例えばアフリカでやっているいろんな活動を紹介し合う、情報交換するだけではなくて、例えば保健セクター、もちろんコロナが念頭にあると思うんですけど、コロナ対策がなどで今後その、お互いにこの協力をすることができないかということが、いわゆるその第三国協力として話題になっています。で今後
の中国、ロシアと中国が、アフリカでですね、具体的にそういったその協力がですね、行っていくことができるかどうかというのが、どんなふうにご覧になっていらっしゃるかというのを質問です。ありがとうございます。はい、北野先生ありがとうございました。それでは、もしストレイチョフ先生からご回答ありますようでしたら、よろしくお願いいたします。その後また広瀬先生からお願いいたします。ありがとうございます。まあ、一つの、北野先生の、まあ、ご指示ご質問ですけども、まずはソ連時代のアフリカ、政策と現時点の、中国政策を非常に似ている、共通している、まあ、ご指示ですが、それは確かにそうですけれども、やはり、まあ、2つの、違いがある かもしれないです。一つは、やはり冷戦時代は、これはやはりイデオロギー闘争では、いわゆる社会主義圏の、アフリカ諸国に対する支援は必ずしも、いわゆる経済的な、利点とか経済的な、まあ、目的ではなくて、やはり逆にこういう社会主義を建設しているから、いわゆる、またこう、自分の利点ではなくて、やはりこうした、援助だけの援助を与えるという目的だったんです。今は中国はやはりほとんどのプロジェクトはやはり自分の国益、例えば安定的な資源供給とか、全く脱イデオロギー的ではないかと思います。もう一つの特徴は、違いは、それはやはり、中国は豊富に、自分の、やはり人材をさまざまなプロジェクトに使っている。例えばエチオピアでは多くのスタッフを、入れてですね、その現地での、プロジェクトを進めた。だからそれはやはり中国の会社がやはり雇用を拡大して、中国の雇用を拡大して中国のためにもなって、またさまざまないわゆる、まあ、支援プロジェクトではやはりそれは何と言いますか、そういう、まあ、条件付きの、例えばそういう支援を与えているのはいるんですけれども、中国の会社だけがこれを、使えるという、やはり現地では中国の金は自由に使えないという、やはり、まあ、中国の利益を追求したプロジェクト。ソ連はそれやはり全く、こういう利点、まあ、自国の利点は追求しなかった。それは2つの違いがあると思います。そして最後のご質問、それはロ中のやはり協議体制ができるかどうか、特に協議体制の結果、なんか共同プロジェクトがアフリカで進められるかどうか、私はそれはやはりこうした協議の結果をあまりですね、そのやはり余分に過小評価されないと思います。つまりなぜかと申しますと、ロシアも中国も非常にアフリカで非常にプラグマチックな政策をとって、そして自分の協力にどの程度の制限があるか、十分意識している。つまりその反欧米ムードももちろん表にあるんですけれども、やはり具体的に、まあ、ロシアの、まあ、外交の特徴、特に経済政策の特徴は非常にプラグマチックで、非常に、まあ、採算の取れた、プロジェクトに絞っているという、
だから必ずしもまあ中国にも有利であるからそういうやはり共同でやりましょうというわけではなくて、やはりロシアが具体的なメリットを受けない限り、やはり動かないと思います。だからその意味で、中国のいわゆる、自己利主義的な、やはり中国の国益の追求した政策はロシアは十分意識しているから、その意味でまたこの幻想はないと思います。ありがとうございます。はい、じゃあ平瀬先生お願いします。はい、ご質問ありがとうございます。ですね、中ロが、アフリカで協力できるかということなんですけども、ロシアも、公的には中ロのアフリカ協力はしていくべきだということを言っていて、そういうことがございますので、その実際にその、外務省外交部が話し合っているというのは全く驚きに当たらないことではあるんですけれども、もちろんその保健衛生などの部分でお互いのその利益をその侵害しないような関係での協力というのは可能だと思いますし、むしろこうお互いにやって推進したい部分だと思うんですけれども、他方で何かの領域でお互いに協力できるかというと、実際にはこう難しいのではないかという気がいたしておりまして、でそれちょっと先ほどちょっと言及された中アジア の事例をこう思い返してみますと、そもそも中アジアというのはロシアの影響圏であったところ、そこに中国が影響力を増やしてきて、で最初の相互で協力をしましょうということ でお互いに住み分けということをやったわけですよね。で、ロシアが政治と軍事、そして中国が経済ということで住み分けるということをやってきたわけですけれども、近年ですといわゆるその中国の債務の罠という問題が、キルギス、タジクで非常に深刻になって、当然それと裏腹に政治への影響力というのも結構出てきておりますし、またタジクに至ってはもはやその国境警備隊が中国のものが入ってきてしまっていて、それがもうかなり軍という意味でももロシアとのこう住み分けを侵害しているっていう状況の中で、はっきり言ってその分業っていうのはもう成立していないというふうに思います。で、そうなりますと、やはりその表面的には中ロ蜜月と言っていても、やはり相当な緊張感は漂ってきているわけで、ですので、やはりそのアフリカではこう安易に分業っていうことにはまずならないのではないかということが第一点と、で、こういう保健衛生などを協力できる分野ではしていく可能性は高いとはいえ、もうちょっと政治的、経済的に深い分野になってきたときには、はい、その先ほど お答えの中にもちょっとあったと思うんですけれども、やはりその中国とあまりバッティングしないような形で、そのロシアがその利益を最大限に生かせるような場所とかその領域をこう選んで進出していくのではないかと、でそういうような形でお互いこうバッティングしないような形でこうちょっと空気を読み合うような形で の共存になっていくのではないかなというふうに予測しております。以上です。ありがとうございました。どうもありがとうございました。ありがとうございました。フロアから、3件質問を寄せていただきましたので、あと読み上げますので、適宜ご回答いただければと思います。四方様から、ロシアと中国は近年大規模軍事演習など関係を深め宇宙協力も模索している中、アフリカでも特に西側に対抗して政治的影響力を深めるべく共同する可能性はありますでしょうか。今ちょっと出てきた中ロ関係の文脈でも少し関係しているご質問かと思います。で2点目が、三井グローバル戦略研究所の長谷川さんですかね。ロシアから武器が輸出されているわけですけれども、いわゆるそのイスラム過激派に流れていって地域情勢を悪化させ、それが結果的にロシアの PMC の需要を増加させるといったようなマッチポンプ的な構造ができているという可能性はないのか。特にサヘル地域を想定しているということです。でロシアが現在の形での国際協調が難しい場合、アフリカにおいて安全保障面で、ポジティブな貢献ができるのか、結果的にネガティブなインパクトになるのかというようなことについてご意見をいただきたいというのが2点目の質問です。
で3点目、外務省の岸田さん、あの木下さん、で、広瀬先生のご質問ということで、まあ、今後ロシアがサヘル地域で公式な部隊派遣を含めテロ対策協力を行う可能性があると言及された点について、まあ、マリにおいてフランス軍が縮小した後の空白を例えばまあロシアが埋めていくというような可能性があるかについて、ご見解を伺いたい。以上3点でございますのでよろしくご回答いただければと思います。ありがとうございます。まず一つ目のご質問ですけれども、それは、アフリカでは中ロ、の、なんか軍事行動ができる、共同軍事ができるかどうか、私そう思わないです。やはりごめんなさい、やはり中ロの、共同軍事活動には制限があります。もちろん戦略パートナーシップがありますけれども、やはり、それは軍事同盟ではありません。ですのでロシアはできるだけ、やはり軍事同盟の形を、軍事同盟の、形態化を、防ごうとしているんです。できるだけ、もちろんその共同演習がありますけれども、その共同演習は、限られています。でももちろん中、このイスラム過激派に対するオペレーション操作が、限界、部分的ではありますけれども、否定は、その可能性は否定できないです。限られた範囲で、2つ目のご質問ですけれども、それは長谷川さんのご質問、それはやはり PMC の需要、がロシア例えば武器の輸出によって、さらに発生している、誘導されているではないかと。それは、やはりこうした、何と言いますか、その陰謀的なアプローチ、つまりこの、わざと意図的にこの PMC の需要を高めるという政策を取っているのは私は思わないです。やっぱり疑問を抱いています。つまりもちろんロシアにとって、もちろん PMC は一つの外交手段ですけれども、でもやはりロシアの国益には安定的な状況があっている。つまりロシア経済のプロジェクト、例えば開発プロジェクトにとってはやはり安定的な政治環境が不可欠であるから、やはりわざと意図的にこの不安定性を作って PMC を導入する政策は私はそこまではいかないと思います。それでありがとうございます。最後の質問、多分広瀬先生がお答えいただくと思います。ありがとうございます。ありがとうございました。じゃあよろしくお願いいたします。はい、ありがとうございます。まず1点目の四方様からのご質問ですけれども、先ほど北野先生の返事とかなり被るのかなと思いますが、ロシアと中国は欧米と対抗するという意味では、完全にこう利害が共通していますので、そこでは全く協力関係になれると思うんですけれども、協力関係になったところで中ロがそれぞれの利害関係に何か抵触するようなことがあると、そこはちょっと協力できないということで、その協力の仕方をやはり選んでお互いにウィンウィンになるような形でのその、対米対ヨーロッパの対抗の仕方ということも考えた上での協力になっていくのではないかと思います。
そして2番目 の、 あの長谷川様からのご質問なんですけれども、あのちょっと意図的に何かそのマッチポンプ的な構造が作られるということはやはりちょっと考えづらくですね、あのやはりあのストレス先生おっしゃっているように、基本的にはこうロシアもあの当時の安定を望んでいるということから、そのあえて何か現地のことを荒立てるというところまではやっていないと思うんですけれども、ただそのロシアがその輸出したその軍事的なもの、武器とかがですね、その当地 の、 その支配システムがまあ腐敗しているからとか、そういう理由でいろんなのテロリストとかに流れて、過激派とかに流れて、それがその現地の状況を悪化させて、まあ、そこで PMC が必要となるというのは結果としてはあり得ると思います。なので結果としてはあり得ると思いますが、それをこうロシアが意図的にあのそのようなこう悪循環な構造を作っていくということはあのないと思いますし、まあ、ロシアは基本的にはあの現地政府にまあ利するような形での、まあ、サポートということを、まあ、あの例えば公的なレベルでも非公式なレベルでもやっていくというスタンスですので、あのそこがそのポジティブな貢献なのかネガティブな貢献なのかというと見方によると思うんですね。でその安定ということを考えれば、ネガティブな政権でも安定してた方がいいと考えられるかもしれないですけれども、もしかしたら欧米の人たちなんかはそのネガティブな政権が存続するのは結果としてネガティブだと考えてしまえば、その民主的な政権にならない限り全てネガティブと考えてしまうかもしれません。でもその民主的なあの政権に移行するためにまた内乱とか起きることが、果たしてそれがポジティブなのかと考えることは、またそれもあの非常に難しい問題だと思います。なので何をもってしてその正解とするのかっていう正解が、おそらくこう発展途上国ですとなかなかないと思うんですよね。でそれ旧ソ連も同じことで、その民主化っていうとやっぱりいろんな痛みが伴ってしまって、その民主化に至るプロセスでの内戦をポジティブと捉えるのか、それともこうあの権威主義でも安定してた方がいいと捉えるのか、そこはあのやはりそのいろんな考え方によることだと思いますので、一概に これがポジティブこれがネガティブということはちょっと言えないのではないかなと思います。すいません、ちょっとお答えになっていないかもしれないんですけれども。で最後木下様 の、 あのご質問ですけれども、あのロシアはですね、やはりその旧宗主国の動きと非常にリンケージした形で政策を考えているということから考えますと、あの今後ですね、そのマリーにおいてフランス軍が縮小した穴の空白を、まあ、ロシアが埋めていく可能性というのは、まあ、あの、あると思います。で、もちろんその何パーセントとかすごく確率があるとは言えないんですけども、可能性としてはあの、あると思います。すみません、なんかこの程度のお答えになってしまって申し訳ないんですけども、あの、以上とさせていただければと思います。ありがとうございました。はい、ありがとうございます。非常に手際よくお答えいただきましてありがとうございました。まあ、4時までということで、まあ、若干あの時間5分ほどとしかあのあの伺ってませんけれども、まあ、あのあまり、まあ、これ以上伸ばすのは非常に難しいと思いますので、とりあえず最後、まあ、総括というふうに私言われてるんですけど、まあ、今日はおそらくロシアが、まあ、こうした、アフリカに対する対応政策を作る上で、まあ、どういう背景、まあ、先ほどありましたとおり旧宗主国を非常に、まあ、動きを重視するであるとか、まあ、割とこう、先ほどのスウェニトフ先生があのご指摘のように中国が戦略的に動くに対して比較的戦術的に動くような傾向があるという非常に、まあ、ロシアにおける外交というかその非常に基本的な部分を含めていろいろと教えていただいて大変ありがたかったなというふうに思っています。ですから私もちょっと疑問に思っていた点は、あの広瀬先生今日お話スーダンのケースで、まああの海軍基地を置こうとしている港はポートスーダンで、もともとここは中国が石油の積み出しのためにあの資金協力をして作った港であったわけですよね。そこを、まああのまあ、スーダンからの石油輸出がなかなかうまくいかないということで海軍基地に改造するっていうか、そういうような、まあ、その韓国脱退的なこう政策を、まあ、平気で、まあ、やってしまうというあたりの割り切りみたいなことが、そういったあの非常に利益に資するようなことであれば、そういうふうに割り切ってやるというふうな側面
があるというところについては非常にまあ教えていただいたなというふうに思うところがありました。まあ、このポートスーダンの動きが どうなるのかというのは非常にあの興味深いところですし、まあ、この地域の港湾ポリティクスって非常に、まあ、ご指摘のようにトルコを含めて湾岸の国々も非常に進出を強めようとしているところで非常に重層的に、プレイヤーがですねあの関わってきている地域だと思います。それに加えて内陸地域のいわゆるダム問題ですね、あのグランドエチオピアルネサスダムにおいてもに関する問題においても上流域のエチオピアと下流域のエジプト、さらにスーダンと非常にロシアというのは複雑な関係性を持っていて、今あのいろんな交渉をしてますけど、どういうふうにこの問題についてロシアが動くのか、あるいは逆に利益がない、まあ、動きにくいのかっていうようなこともあるんだろうと思いますけども、まあ、今後いろいろ情勢を見ながらいろいろと引き続き教えていただきたいと思うことが多々ございましたので、引き続きこのアフリカ政策パネルでもご協力いただければ大変ありがたいというふうに思いました。本日はお忙しい中ご報告、詳細にご報告いただきまして、また多くの質問にお答えいただきまして大変ありがとうございました。感謝申し上げます。じゃあ私の方からは以上で、高畑さんにマイクをお戻しするのでよろしいですか。ありがとうございました。今日は時間を超過しました。今日本日当方の理事長の渡辺も出ておりますが、もし一言ございますか。なければ締めますが、はい、じゃあ皆様今日はお忙しい中 ありますか。一言ミュートですね。渡辺さんミュートに。本日は大変貴重なお話をいただきましてどうもありがとうございました。引き続き、はい、またこのアフリカパネルどうぞよろしくお願いいたします。本日はどうもありがとうございました。次回第3回でお会いできればと思います。どうもありがとうございました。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 